はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日の動画はですね、大阪にございます笑う角にはメンキタルさんにお邪魔しております。というのも、まあいろんなね、大食いの方がチャレンジメニューにね、挑戦しに来ているお店でして、僕もね、もうあのラーメンがめちゃめちゃ食べたいと思って、本日はね、チャレンジの方に伺いました。で、事前にね、チャレンジの内容の説明なんですけれども、今回は 5.6kg、 総重量が 5.6kg になりまして、ラーメン、ご飯、おかずと3種類がね、まとまった超でかいチャレンジメニューになっております。制限時間が60分で、成功の場合ですと代金が無料、失敗の場合ですと6500円のお支払いとなっておりまして、予約はね、不要なんですけれども、平日限定となっておりますので、挑戦するね、方はそのあたりお気をつけください。ということで、こんな感じで早速チャレンジの方に移りたいと思います。いいですか？一緒に押します。せーの、よーい、スタート。ありがとうございます。いただきます。動けない。レンゲでか。今、こっち押してます。あ、押します。あ、ありがとうございます。あー、うまっ。いや、めちゃめちゃうまい。レンゲがでかいわ。こっちのちょっと普通のレンゲでね。うん、背脂効いててめちゃめちゃうまいわ。いいよ。めんや。うん、すごいね、背脂効いてるから全然冷めないですね。熱々で、マクさんもちょっとタイムアップやって。これがうまいですね、やっぱり。真夏にこのチャレンジしたらもう汗だくなりますね、確かに。チャーシューが豪華よ、これ。これね、チャーシューでございます。うん、おー、やらっか、とろとろ。で、これね、おかず皿なんですけど、こんな感じ。これ、油淋鶏かな。で、肉団子に唐揚げって感じですね。じゃあちょっとね、これ合わせて、これ丼物もいっちゃおうかな。うん、よいしょ。あー、うまっ。うん、うまい。今日チャレンジなんですけど、なんか大きい定食食べに来たぐらいの感覚。全部美味しいですね。
麺気も、またこの最初のあの細め酔いの状態も美味しいですけど、ちょっと吸ってこう太くなってくるとまた甘みも増してきて、これもうまいですね。うまい。めちゃ熱いやな。熱さはすごいですね。びっくりするぐらい冷めないですね。冷めないですよ。下をこう混ぜるほどこうまた熱いのが上がってきてずっとこの熱いのループですね。背脂がね、うん、入ってるからどうしようも、なかなかこう逃げにくいですね。転ぶみたいな感じ。なんかこうなんですかね、ほっこりするというか、どことなくこう懐かしさもあるこう毎日食べに行きたくなるようなラーメンですよね。めちゃめちゃうまいですね。本当に今回ね、いろんな方に大阪行ったらどこがいいかなって質問した時に、もういろんな大食いの方がもう口を揃えてね、こちらのお店をお勧めしてくれて、その気持ちが分かりました。僕にも、いやもうめちゃめちゃうまいです。染みた唐揚げも美味しいですもんね、これ絶対に。うん、まあ。うん、8玉。なんかもう結構吸ってるつもりなんですけど、あれ減ってないかもって気になる。だんだんこう膨らんできてなんか増えてるぐらいの気持ちになってきますね。バイバイ。やっぱチャレンジメニューになるとどうしても
容器がちっちゃくてスープが入んないとかで、最後こう、汁なくなっちゃってるとかもありますけど、これだけこう汁があると最後までちゃんとラーメンとしていただけるんで、これ僕らは本当に嬉しいですね。うまそう、これは絶対うまいやつですね。結構時間経ったんですね。楽しみですね。自分が思ってたよりも時間が経ってました。チャレンジなんですけど全然時間を気にしてない。ゆったりしちゃってました。よいしょ。
しみしみうまいっすね。これ唐揚げしみしみなのうまい。ごちそうさまでした。おはようございます。これで31分27秒とかですね。はい、ということで、ただいまね、チャレンジメニューの方が終了いたしました。おそらく視聴者様の方も動画を見に来てね、チャレンジメニューに見に来たつもりなんだけど、普通の食事みたいになっちゃってすいませんでした。もう本当にね、それぐらいもう挑みたくないというか、もうゆっくりね、味わって食べたいなっていうぐらい、本当に美味しいラーメンと、丼物とね、おかずのセットでしたので、もうぜひね、皆さん、この大阪に来た際には、こちらのね、ラーメンを、はい、いっぱい食べて、もうね、幸せな気持ちになってください。マジでうまいっす。まだチャレンジとかね、されていない大食いのね、YouTuber さんの方とかも、本当にね、このラーメンめちゃめちゃ美味しいので、食べに来てみてください。はい、ということで、本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。改めてごちそうさまでした。ありがとうございます。うまかったー。あ、もちろんです。